はい、こんにちは。占い評論家の岡田です。今日は財布と開運の話の2回目です。今日はですね、財布にこうお金をこう入れる時の向きですね、の話です。今画像にありますように、頭をこう下にして入れると抜けにくい、そんなような説をおっしゃる方もいますね。そういう方もいらっしゃるんですが、あまりこれはですね、気にしなくていいと思います。整っていて整理整頓ということが大事だと思いますね。あと、整理整頓が大事なんで、小銭と、それからちゃんとお札と分ける、カードも分けるっていう感じで、この財布の中をきっちりと整理することが大事だと思います。レシートなどが挟まっているのは、ちょっとやっぱ整理整頓がないのでダメですね。お金持ちほどお金の管理が一覧で見渡せるように、しているという特徴があります。道に落ちていたお金もお金もちょっと拾いますよね。そのままね、神社の賽銭箱に入れて寄付するというね、そういう方針の方もいるでしょうし、そのまま貯金箱へという方もいると思います。お金に対してアンテナを立てるためには、財布の整理整頓からということが言えるのではないでしょうか。はい、ではまたアップいたします。